はい、気に入ってるね、こっちの白い、メキシコの、プレイヤーテレキャスターなんですけど、で、これはとても気に入っちゃったもんで、メイプルシバンのも欲しいなと思って黒いのも買ってしまいました。で、やっぱり音は結構違いまして、こっちほどね素晴らしいなっていうギターじゃないんだけど、かなりねこう実践に使えるということで、今日もライブで、使ってみました。で、音的にはね、このフロントがね、いい音なんですね、これ。絞っても、こんな感じ。で、もうこれでアップする。こういう感じで、太い感じでね、いい音だな。で、センターはね、これで一番らしい。こんな感じ。こんなね。で、リアはね、向こうのはいいんだけど、でも、なかなかね、これちょっとこうやって、下げてあげて、こんなやつで弾くとね、なかなかいい感じで弾きました。でね、これはね、あのボリュームのカーブは A カーブじゃなかったんで、ここだけ A カーブに入れ替えてます。そんな感じでございます。じゃあちょっとあの音を出してみますんで、聞いてください。はい。
わけでですね、購入しましたこの黒の方のね、プレイヤーというキャスターですが、そんなにね、まあ素晴らしいってわけじゃないんだけど、なんとなくね、70年代80年代のギターみたいな感じの音がしまして、懐かしいなっていう感じです。これもね、中心的にこれから使っていこうかなと思います。でした。